どうもこんにちは、ドッグトレーナーショーモと今日一緒にやってくれるのは、愛が爆発してます、うちのパンダのジェットです。はい、というわけで、ジェットと一緒にね、今日は話をしていこうかなと思うんですけど、何を話をね、していくかっていうと、皆さんね、愛犬のことで悩みすぎてませんかっていうところで、悩みをね、やっぱ抱えちゃう人ってどんどんうまくいかなくなってくると思うので、自分がね、どんな風にね、悩みと向き合ってどんな風にね、悩みを解決していっているかっていうと、そこの部分についてね、ちょっと細かく説明をしていけたらいいのかなと思うんですけど、一つね、一番大事なことはね、優先順位、これ決めてください。でよくね、例えば、お家で特にね、子犬はしょうがないですよ。子犬、パピーはね、問題がたくさん出てくるから、例えばね、うちの子家の中で走り回ります、吠えます、お散歩引っ張ります、トイレ失敗します、全てが悩みで全てうまくいかない時に、全てがって言っていくとものすごいイライラしますね。うまくいかなくなっていく、リズムが。でそれを、きちんとね、うまくいかせるのに、どんな風にしていったらいいかっていうと、まずは、優先順位決めてくださいね。自分の問題行動、ワンちゃんが持ってる中でどれから直していきたいかなっていうので、まずはそれから。でそれ以外のことは一旦置いといちゃって自分はいいと思います。例えば、ごめんなさいね、ワンちゃんがもしね、お散歩を引っ張りますっていうことが、何が何でも引っ張る、ものすごい引っ張る、で散歩の引っ張りを何とかしたいってなってきたら、散歩の引っ張りを何とかすることを優先順位の一番上に持ってきてください。でそうすると、どうなるかっていうと、その時はね、トイレとか一旦他の失敗を忘れてくださいね。でその時には、とりあえず、1ヶ月でお散歩の引っ張りがなくなればいいと考えてください。でそしたら、お散歩を引っ張っちゃう子の場合、散歩に連れて行こうとするともちろん引っ張るので、手が痛くなったり疲れたりすると、長いお散歩が行けなくなって運動時間が減ると、もっともっとね、引っ張るようになります。なので、うちの場合ね、例えばお散歩めちゃめちゃ引っ張っちゃう子に、散歩引っ張らないでねっていうのを教えたいっていう時には、もちろんね、前にも歩く練習をしましたっていうこの脚側ね、隣について座ったりとか、隣について歩くっていう練習を教えていきますね。でこれは教えてって褒めてあげるっていうことと、あともう一つ、室内でボール遊びしたり、お庭でもいいですよ、ボール遊びしていっぱい遊んであげて、でワンちゃんのストレスをたくさん発散させてあげる、ね、それによって、ワンちゃんのね、エネルギーが発散できてくると、今度はお散歩で、例えばね、お散歩だけで運動しようとすると、100% のエネルギーをお散歩で出しますよね、当たり前ですけどね。でそうすると、今度お散歩中に引っ張ることがめちゃめちゃ多くなります。なので、矛盾するんですけど、徹底して1ヶ月遊び倒せば倒すほど、ワンちゃんが疲れれば疲れるほど、お散歩の引っ張りはなくなっていくと、ね、でこれでまず1個クリアぐらいの考え方ですね。はい、もし、皆さんがトイレで悩んでいるのなら、トイレの成功率を上げることだけを徹底しましょう。ってなった時にどうしたらいいかっていうと、まずは、サークルの中に長くいる時間を作んなきゃいけないですよね。ある程度広くなると難しいので、狭いところに長くいる、で狭いところに長く元気いっぱいな子を閉じ込めとくって、ただかわいそうなことしてる人になっちゃうんで、そこもね、すかさずさっきと一緒で遊んであげる、運動をとりましょう。で休憩時間をこまめに取りながら、長い時間遊ばなくていいので、ちょっと遊んで疲れたら必ずハウスに入れる、うんちかおしっこをしたら表に出すっていうことを習慣にしていきながら、もしねサークルの中でものすごい暴れ回っちゃうとかっていう時は、サークルの中があんまりにも狭すぎて身動きを取るのにもね、十分な広さがないと暴れたりすることもあると思うので、その時はね、サークルの広さとか、そういうところからね、改善をしていかなきゃいけないのかなと思いますね。なので、何かもしね、一つ問題が出てきたら、いくつものある問題を、あ、うちはあれも問題だ、これも問題だ、それも問題だって言うと、人の気持ちは下向いてきます。で、1個もクリアできてきません。まあ、2頭追うもの1頭も得ずってよく言いますけど、欲張れば欲張るほどうまくいかないっていうことですね。なので、例えば甘髪も直したいし、これも直したいしっていう時に、いくつもどんどん課題を置いてっちゃうと難しくなるので、甘髪直すなら最初はその甘髪を徹底的にやってってあげるね。きちんとした運動を取らせていきながら、甘髪自体はもちろんなくならないんだけども、ワンちゃんの暇な時間は確実になくなるので、自分の場合
からね、コングなどを併用していき、手にちょっとね、歯が当たっただけでも遊びをやめたりとかね、もしくはダメとかノーでもいいんだけども、まあそれもね、結局言うことを聞いてやめられるかやめられないかっていうのは、運動してるかしてないかで興奮の大きさでかなり違ってくると思いますので、どうしても悪気はないんだけども歯が当たっちゃったりするときには、手袋をするなどの物理対策をとっていき、こまめに遊んでいく中に、ちゃんと毛布つけるようにトレーニングもある一定で入れていくと、ね、でそれで、甘がみが激減してきたら褒めていってあげながら、コングなどね、やめる代わりに本当は好きにやっていいんだよっていう、噛むの好きなものをね、与えてってあげて、でワンちゃんになるべくね、手足を噛むっていう行動から離れていくようにしてってあげるといいのかなと思います。大体がね、問題行動って、うちもそうですけど、優先順位をつけないで、あれもこれもそれもこれもどれもやりたいって言いながら、もちろんね、何か一つだけやるから他が適当でいいっていうことじゃないんですよ。ただ、全て手つけをちょっと難しいので、まずは1個ずつ確実にクリアしていくっていうことが、しつけやトレーニングの場合はすごい大事になってくるのと、それがねやっぱり自分の自信にもつながるし、ワンちゃんたちとのね楽しい生活を作っていく基盤にもなっていくんじゃないのかなと。はい、というわけでね、うまくいかないことばっかりをうまくいかないと言ってると、難しいのと、あとうちもねお客さんの中でたくさん悩んでますっていう人の話を聞いてると、本当にどれ困ってるの、まあどれもこれも直したい、欲張ってるわけではないんだろうけどもね、子犬ちゃんだからそれはもちろんいろんな行動が出ます。全部いっぺんには直せません。で、強いて言うなればどれから直したいとか、どこだけちゃんとしていきたいとか、それがちゃんとできたら今度は、前までできなかったことが何かできるようになってる可能性ももちろんあるわけですよね。なので、よくねお散歩の引っ張りとかでも脚側だけで何とかしよう、無理な話ですね。脚側をじゃあ毎日毎日家の中でこうやって練習してたら、じゃあお散歩の時には引っ張んなくなるし、これで、本当にね綺麗に治ってくれちゃうんだったら自分たちトレーナーさんはいらないですよね。そこにはやっぱりちゃんと運動もしてってあげてっていうのがあって、そこにプラスアルファでトレーニングを入れて効果を高めていって、で例えばねこの後に甘噛みの方もやって、その後家帰ったらトイレトレーニングもと、1日にね3時間も4時間も、まあ、やれる人はやってもいいと思うんですけど、あんまりガンガンやるとね自分は疲れちゃうので、だいたいね一番最初、例えば、うちでもね、吠えちゃったりとか、噛んできたりとか問題がある方をね、お泊りペットホテルで預かった時には、まずね吠えてると夜も寝れないから、じゃあこの吠えるのだけなんとかしようかってなってくると、じゃあどうすんのって言ったら、その吠えてる部分を、自分の場合はね、うちのスタッフにはなんで吠えてるのって思ったら、もうなんだろう、注意とか叱んなくていいから、吠えてるなと思ったらもう散歩出していいよ、どんどん出していいよって言って運動ガンガン入れてってもらって、で疲れてきたらもうつかさずそこでなんかおやつあげたりとか声かけてあげたり触ってあげたりとかしていくと落ち着いてきて、なんか部屋の中でもバタバタ暴れなくなったねっていうと、吠えるのがなくなってきたら急にトイレが成功に寄ってきて、ね、あトイレまでちゃんとできるようになってきちゃったラッキーと思って褒めてあげてたら、今度はね、周りのワンちゃんとか他の子たち来ると吠えてたのことにまでやっぱりこう、有効的まではいかないにしても、まあ吠えなくはなってはくるかな。なので、どんどんね、悪いことももちろんそうなんですけど、なんか言うこと聞かなくって、なんか噛みついてくるからケージの中入れてることが多くなったら、トイレも失敗するし、散歩行っても引っ張って手痛いから散歩もちょっと行くの時間減らしていったら余計興奮するようになって、まあ、なんか前って甘噛みってこんなに強く噛んだっけみたいな、だからどんどん悪いことも連鎖していくんだけども、最初大変でも頑張ってやってってあげるといい流れ波が来ると、いいことも連鎖的に起きてきます。なので、最初が非常に肝心なのかなと思いますので、ぜひ皆さんもね、いろいろ分かります。特にね子犬迎えたばかりの時にはあれもこれもそれもなりがちです。ただ、確実にねこれが今一番困ってる、これから直していかなきゃいけないっていうものに対して、的確にねアプローチをかけていってあげて、そこがちょっとでも良くなってくると、全体的なものも動くかもしれません。ぜひ皆さんもね、ワンちゃんたちと焦っちゃダメですよ。焦ることが一番うまくいかないです、ね、ゆっくりしたペースでやるためには優先順位つけていってくださいね。ぜひ皆さんも楽しくワンちゃんとしつけトレーニングしながら楽しい生活迎えてみてはいかがでしょうか。